ページだったりね、いろんな形で情報を知ることができますので、ありがとうございます。小川智之とかね、ありがとうございます。バッチとかでいろいろ検索してもらうと、Twitter だったり Facebook だったり出てきますので、ぜひこれからもいろいろな形で応援をよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。はい、ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとはい、あ、こっち難しいですね。はい、ありがとうございました。ありがとうね、また来てね。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうね。また3時を見に来てくれるありがとうね。ありがとうございます。ありがとうね。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。